選手交代です。今 IT の話があったんですけど、ちょっとアナログ地味な話を最初にします。皆さん、ちょっと見ていただきたいんですけどね。はい、皆さんのお使いいただいているというか、財布の中に入っているポイントカードです。クレジットカードじゃないです。ポイントカード。どんなんか思い出せますか？おっしゃっていただかなくて、頭の中で財布の中にこれとこれとこれは入ってるなというようなやつを思い出していただきたいんですけど、こんな柄のやつです。はい、T ポイント、ツタヤ、今お声いただきましたね、ツタヤであったりとか、下はローソンの初期の頃のローソンポンタカードね、下もポンタカード、上は、イオンさんが出しているワオン、左側の下がセブンイレブンとかイトーヨーカドーで使えるナナコっていうやつですね。はい、これどれも持ってないよという人だけちょっと手を挙げていただけますか？どれも持ってないと一番ありますよね。はい、皆さんの中に、これ以外に財布の中にポイントカードっていうのはもともとお店に行ってハンコついた昔ブルーチップとかっていうのがありました。ベルマークも同じですよね。ポイントの代わりに今ベルマークは実際の商品の裏の印刷のベルマークだけではなくて、インターネット上に、ベルマークっていうのが、もう存在してるわけですけど、そのハンコついていくようなポイントカードも、発祥ですよね。でこれ何のために皆さん使ってます？そのお店でなんかお得が待ち受けてるからですよね。ポイントを貯めるのもそうです。うちのおふくろは昔ブルーなんかね、のりで大きい台紙に貼ってたのを覚えてます。大きなやつを。はい。いや先日の話じゃないですよ。僕は戦後生まれですが、多分そういったなんか集めていくっていうやつ。でもポイントカードで反抗していくっていうやつは、そろそろいっぱいになる頃に期限が切れるんですよね。でそろそろいっぱいになる頃に紛失するんですよね。大体定番ですよね。でもね、このポイントカードっていうのは、おろそかにできへんなと思うのは、このわずかです。例えば100円の買い物をして1円ぐらいしかつかないとか2円しかつかないとかっていうようなわずかなポイントカードですけど、実は皆さんの行動に影響を与えてるんですよね。私のことだけかもしれませんが、私の上本町のオフィスの近所、一番近いのがローソンなんです。で、ローソンで買うとポイントがくれると。でお米屋さんの時代からローソンの社長は知ってるので、作ってよと言われて作ってたんですね。で長いこと財布にありました。お店で言われても言われるまで出さない、もしくは後ろに人が並んでたりするともう持ってないっていうふうにパスしてたのが長く続いてました。ローソンカード不遇の時代ですよね。私に持ってもらっているにもかかわらず使ってもらえない。ところが私は出張で全国回ったりするんですけど、ホテルの中で水とかお茶を買うとすごく高いんです。なので出張先では必ずコンビニでお水とかお茶を買うんですが、その時に、例えばお水だったら91円とか112円とかで帰ってくるお釣りは1円玉と5円玉なんですよね。で1円玉と5円玉が僕出張2週間ほど続く時は普通ですが、お財布がどんどん膨らんでいくんです。1円玉と5円玉で。こんな親父が1円5円を使える機会ってコンビニにしかないわけですよ。スーパーへ出かけてっていうことはないですから。なので今日こそはこの1円玉と5円玉を整理するぞと思ってコンビニに行くんですが、そんな時に限って後ろにお客さん並ぶから、これはちょっとまたの機会にしようということでまたお釣りを受け取るということをやったわけです。はい。である時ローソンのスタッフがお客様ポイントカード
その時は見せたんですね。でこの細かいのポイントカードでお支払いいただけますよっていうふうにローソンのスタッフが教えてくれたんです。でそれから僕は、言われる前に出します。カードをローソンに入ればローソンカードで、言われる前にこの110何もの細かいのはポイントカードから支払いますっていうふうに申告するように変わりました。ごくごくわずかなことです。ポイント今いくら貯まってるかもあんまり覚えてません。でも1円玉と5円玉を持ちたくないっていう、動機としては極めて、小さな動機ですけど、僕の行動に影響を与えてるんですね。実は先週、この検証が終わった後も行くんですけど、東北の青森で大雪です。下はガチガチのツルツルで、検証の昼休みの時に近くにサンクスがあるんですが、もうちょっと向こうへ行くとローソンがあるんです。足場が悪いけど僕はローソンを選びましたよね。1円玉いやさにポイントを貯めようとかいうことではないのです。というようにポイントカードって実はものすごく微々たるものの還元しかお客様にしないのに、お客様の行動に影響を与えているっていう見本が私です。皆さんも多分ご経験あると思います。ポイントカード一つも持ってないということじゃなくて、どれか1枚あれば、それは例えば T カードの皆さんであれば、コンビニ選ぶときはファミリーマートかなですよね。はい。で、仕事中で、お仕事で車乗っていかけるときも、何か出先で何かを買うときにコンビニを選ぶときは、ポイントカードを持っているコンビニを普通に選ぶわけです。はい。無意識的にかなっていうようなことなわけですよ。だから、実はこんなようなのが出てある。もう左側だけ見てください。買い物の時に気にしているかっていうお客様への質問に、2011年度でちょっと古い調査ですけど、非常に意識しているっていうのが 30.2%、 やや意識しているっていうのが 55.2% で、85.4% のお客様がポイントの買い物する時にポイントを意識してるんですよね。これってわずかなことなのにお客様の行動を、左右しているということなわけです。皆様のお店、個別のお店も当然終わりだと思うんですけど、ほとんどの方がそうかも分かりませんが、お店で何らかのポイントみたいなことをもうお使いいただいているのかなと思います。例えばこんなやつです。この縦折りになってるかな。はい、名刺サイズですけど横長にしてあって、でお店に来ていただいてクリーニングを出していただくとポイントとか、お返しするときにポイントとかっていうふうな、そんな仕組みです。で手間もかかりますけど面倒ですけど、で皆さんもあまり面倒やけどみんながやってるからやらんとあかんのかなというふうなことですけど、お客様にとってはものすごく大事なことですよね。IT の話やのにここからかよということですが、入り口としてお客様との接点を、持つっていうのかな。お客様に皆さんのお店を、覚え続けていただくとか、使い続けていただくための入り口は、もちろんクリーニングの技術って先ほど大きな上り旗でありましたよね。何でした？なんとか入魂ね、いい言葉だと思います。こっちももちろん大事なんですよ。ですごい綺麗な仕上がりであったりとか、丁寧な仕上がりとかっていうことももちろん大事ですが、それでも皆さん心の中でそんなもんは当たり前やって多分お思いだと思うんです。そんなことに、今更言われるまでもないよね。でも基本だよねと。じゃあ何が大事になってくるかというと、お客様と皆様のお店のフロントの人たちのコミュニケーションですね。さっき物産が最後に ICT っていうふうに IT から ICT っていう言葉に変わりつつあるっていう C は物産は通信というふうに言いました。でも通信は日本語で言うと通信なんです。でも
もともとの言葉の C の言葉はコミュニケーションなんですよ。インフォメーションコミュニケーションテクノロジーが ICT なんですよね。でコミュニケーションという一番の基本はこの今日私が読んでいただいたようにインターネットがいっぱい広がっててもこれですよね。フェイストゥフェイスですよね。で LINE を使っている人たちがいっぱい増えてるっていうけどあれ友達とつながりたいからですよね。でこのポイントカードは皆様のお店と皆様のお店の顔とそして皆様のお店を選んでいただくお客様をつなぐ顔になるっていうことです。もしポイントカードをまだ作っていないというようなお店があるんだったとしたら僕は今日からでも始めるべきだというふうに思います。昨日の研修の中で、技術的なことであったりとかでこれからクリーニングはどうなっていくんだってみたいなことのお話が、メインとしてつまり組合として当然そういうことは私は必要だとは思うんですよね。でもそれを皆さんの個々のお店でじゃあどう生かしていくのかっていうことであればどうやってお客様と向き合っていくのかなというところに多分行くのかなというところだと思います。で一番最初これ手間もかかります。でもその次に増えてきたのがこんなやつですよ。リライト、つまり書き換えることのできるカード型のポイントカードです。一回使っていただくとこうガチャッとこの機械に差し込んだら今までの書いたものが消えてそこに最新のポイントが書き込まれるというやつです。大体このハードウェア1台が15、6万円ぐらいで今手に入るんですかね。全体のセットで24、5万でポイントカードとして整うということです。だから先ほどの、これよりは楽かなっていう感じ。はい。もちろんこっちも大事ですよ。これさっきを横にしただけですけどね。これも大事です。けども今こんな風に簡単にポイントカードに、お店のポイントカードを作ることができるように今なりつつなるわけですね。これ単にお客様にこう差し込んでいただくということでもいいんですけども最近はね、こんな風なものが現れてきました。こっちです。キーはこの下の QR コードっていうものです。で QR コードこれはお客様ごとに作るものです。皆さんのお店の情報を QR コードにするんじゃありません。このメンバーズカードに書いてあるこれお客様のコードなんですね。だから100人のお客様がいれば 100種類のコードを作れる。1000人でも1万人でも作れます。皆様のお店でこれは私とこのお客様だって思っている多分囲い込んでいるだろうなと想定している人数分は普通に作れますよね。で、そのお客様に来ていただいた時に、カードリーダー大きな仕組みはもういらんとですよ。先ほど物産が言ってたこの子で読めるよね。 QR コードで iPhone で完結。iPhone だけじゃなくて iPhone の、こっち側にクラウドでつながっている PC があればなおさらですけど、タブレットでも見やすいですから読めるんですけどこんな風に、ポイントカードっていう風に一括りにしてしまうとハンコつくアナログから今こんな風に QR コードを使うものまで入り口はすごくハードル低くなってるんですよね。お客様をとそれから皆さんのお店をつなぐ一番最初の入り口はもちろんクリーニングのクオリティですし、皆様の接客の応対だと思います。接客の応対についてはこの後ひとみ先生がなかなかナイスなことをおっしゃっていただけると思うんですけど、スマタブベタトークとしては、スマートフォンとかタブレットでどうこうということよりもまず、皆さんが普段使っている何気ないポイントカードっていうものの威力を確かめるっていうかそこから始めても遅くはないのですよね。で先ほどの85.4% のお客様が買い物の時にポイントカードを意識しているというんですけども、今度はねポイントカードを発行している側のデータこんなんです。
ポイントサービスが顧客の囲い込みに有効であるとするポイント展開企業は全体の 98% です。ポイントカードはどんな形であってもお客様の囲い込みに絶対に有効です。途中でやめると、昔ありましたよね、大きな鶴のマークの航空会社が倒れた時、マイレージ全部吹っ飛んでしまいましたよね。で、どんなことになったかというと、たくさんのお客様がもう一つの航空会社の方に流出してしまいました。一回やり始めるとやめることはできへんです。でも先ほど言った 85.4% のお客様がポイントカードを必ず意識してるんですよね。これすごい大事です。で、これから多分昨日の研修でもありました、日本人が減っていくわけですよね。日本人減るということは皆様のお客様も減っていくわけです。で、さらに、ファストファッションとかっていうような、つまりこれって物の値段かっていうような値段で、T シャツとか、もちろんアウターまで売られてる時代になってしまいましたよね。別にファーストリテイリングさんのことを悪く言ってるつもりはないです。あれもあれで必要なんですが、ただ、ファーストリテイリングさんで売っている街歩いてると、それってあれよねって言いたくなる服はクリーニングに出てきますか？出てくるのかな。それはよく分かりませんが、ますます、皆さんの商売っていうのはクオリティと、そしてお客様とのつながり方がものすごい大事になってきてるんだろうなと。それはどの商売でも同じなんですよね。車を売れなくなる、ちょっとトヨタさんは回復してるというようなお話が出ていましたけれども、やっぱりお客様とのつながり方っていうのが、もう一度そのアナログも含めてですよ、IT を使うのはもちろん大事なことかもしれないけど、一番の入り口としてもう一度ポイントカードからお客様とのつながりを見直すっていうふうな方向もあるのではないかなと改めて、感じました。はい、ということで一部ですね、はい、一部の何でした、アナログを見直そうというお題のでお話をしました。以上でございます。